卒検でね、地面にね右足をついても基本的にね失格になることはありません。ご安心ください。で、失格になる場合っていうのが、スラロームを走行しているとき、一本橋を走行しているとき、大型2位のね波状路を走行しているときにね、地面に右足をついて止まってしまうと、それは失格になってしまいます。ただね、今言った3つの場所っていうのは普通に左足を地面について止まってもですね、失格になる場所ですので、今言ったね、3つ以外の場所でね、右足を地面についてでいきなりね検定失格ということになりませんので、まあ、本当にねご安心ください。でその減点にね、なるその場合なんですけど、もう習慣的にね止まるときに右足を地面にね、ついてしまうっていう方は減点に、なってしまいます。であとはね、なんか突発的な場面でね、こうブレーキちょっと強めにかけたときにバランス崩してね、地面に右足をついたっていう場合、まあね、減点にはねなってしまうんですけど、そんなに大きな減点ではないので、全然その後もう本当に気持ち切り替えて、検定のね走行していただけたらというふうに思います。私がね、検定を担当していた時の、まあ、経験談で本当にびっくりしたことなんですけど、ね、受験者の方がね右足をね地面につけたら検定失格になるってもう本当に思い込んでいてですね、坂道発進の時にですよ、ギアがねセカンドに入っていた状態でその坂道発進で止まっていたんですね。でもうご本人さんはそのことに気づいていて、ただですよ、ただ右足ね地面についたら検定失格になると思っているわけです。そこでねされたことがですね、左足をもうね地面についてた左足をもう本当に一瞬上げて、で両足はあれですよ、地面から離れてるんですよ、離れた状態でもう本当に神業的に同ギアに入れてもう一度左足をついて、坂道発進をね無事成功させたっていう方がいたんですけど、もう本当に私その場面見た時はもう驚きまして、で検定が終わった後にね、まあ、すぐそのことを聞いたら、実は、検定の時にね右足を地面につけたら失格になると思っていたんですっていうことを言っていただいて、もう本当にびっくりしたことを覚えてます。まあ、繰り返しに、ね、なってしまいますが、もう基本的には、ね、このギアの入れ替えをしたりするときに右足地面についてねギアの確認とかギアを入れるっていうことはもう何も問題ありませんので、でその失格になる場合っていうのが検定のその課題の中でスラローム一本橋で波状路を通っているときにね、地面に足をついて止まったら、これはもう右足だけではなくて左足ついた場合も失格になりますので、そこだけねお間違いないように覚えて、いただけたらいいのかなというふうに思います。それでは検定受験
される方ですね、本当に頑張ってください。今回の内容が参考になりましたら幸いです。